リスナーの皆さん大変申し訳ございませんでした。ちょっと深川亮さんが、連絡が取れなくてですね、はい、楽しみにしてた人もいると思うんですよ、はい、うん、さあいっぱいはいないかもしれないですけど何人かね、うん、あれなんか聞こえて問題は天井低くない、うんみんなだからリスナーの家なんてね、はい、天井が低いね。これ普通にびっくりするんじゃないですか。何来てくれたの？あ、いいですか？来てくれたの？え、いやもちろんですよ。今回80万で手打ちました。はい、割とね、あの高額お買い求めということで、はい、釣り上げました ね、 いやいやいや、でもやっぱそれぐらいね、やっぱり価値あるっていうね、あの、まあ、年に1回ですか今ね、毎回が神回っていう説ありますからね。クソ回だよ。今回ゲストに、ロケットマン、うん、ロケットマンに来ていただいておりますけどもね、うん、まあまあ、 あのロケットマンコトとかね、うん、それでもいいんだけど、うん、まあ、じゃあロケットマンでいいの？でもいや、あのサンドリの、うん、あのゲストは深川亮です、もちろん、まあまあそうだよね、うん、ロケットマンは、ね、ロケットマンはどういう時に顔出してくれるのよ。で、5時に夢中はロケットマンじゃないだろあれ。うん、まあまああれは一応深川亮でやってますけど、めぐみさんの隣で面倒くさそうにやってるのもあれロケットマンじゃないんだよな。途中ちょっとおかしいな適切じゃない表現がありますよね、うんうん、ミラーボールがあるかないかですねそこにミラーボールがあるかな。ミラーボール、はい、ただそれが、うん、ガンマイクがミラーボールになる時もありますから、あ、うん、時にはあれだろ、アナルバイブがミラーボールになることもある、ね、もちろんですよ。もちろんもちろんだよ、はい、嫌いじゃないもんな。嫌いじゃないです途中でねちょっと心が折れましたけど、はいはい、心が折れるし、アナルが切れちゃう、小さなみたらし団子みたいな、あの3つで限界でした3つで限界、はい、全然食べないね、小食だね、うん、意外とダメだった、ね、小食って言わない、うん、乳首をね、乳首を少し触られるぐらいが一番いいです。なんで急にすげえ、はい、有吉、はい、うん、さんは、EDM をうん、が得意ですけど、まあ、深川さんロケットマンさん EDM、うん、あのできますEDM エレクトリックダンスミュージック、ああ、まあ、EDM っていろいろあるからね。エレクトリックダンスミュージック知ってる？いやだからいろいろいろんな意味、エレクトリックダンスミュージックっていう時もあれば、あの江戸前っていう場合もあるからね、うん、あとまあ、あのだから EDM でしょ。相変わらず大喜利下手だよもう随分随分一緒になってないけど相変わらず大喜利はいまいちだね。やっぱりあれだね、うん、あの準備運動必要だね期間ね、たまにはやった方がいい、うん、やった方がいい、ね、うん、深川くんが曲かけてさ、うん、踊んの客は、うん、まあまあ踊るというか今縦乗りが多いですからね。縦乗り、うん、ジャンプするっていう、うん、そうそうそう、踊るっていうね、がっつり踊るみたいな人あんまいないですよね。あのやっぱりイベントなんかでもみんなねはしゃぎたいっていうところがある。アワーパーティーとかウォーターフェスとか、はいはいはい、うん、みんなそのお祭りをしたいっていうお祭りなんですよ。はい、深くのあれなの、イベントはクソぶっかけたりとかションベンぶっかけたりとかするんだろ、スタジオ。あの俺のフェスがいつからスカトロフェスになったんだろうえどこに書いてあるの急にちゃんと突っ込むえそれまでずっと乗っちゃ乗ってたのになんでそこだけ突っ込む。今だ深リオさんだったのあ、下車すんの早かった、あれ下車駅、下車駅じゃなかった、下車じゃないまだ、うん、切れ味悪いよね、なんか奥歯に物が挟まったような感じというか。いやでもたまにはね挟んだ方がいいらしいよいや本当にマウスピースした方がいいっていうか、ないから。そんな奥歯はない。いや本当本当たまに挟んだ方がいいお前なんどんどん変わってきてるんだよね。お前なんて奥歯に物が挟まってる時しかないぞ本当にいやでもそういう人必要だから芸能界にはね、いろんな人必要、歯に着せる人もいれば、うん、歯に着せる人もいた方がいいんだよ。着せされてる人も、ね、歯に着せる方が着せるだよ、うん、着せる椅子の方がまだ余ってるから、ね、確かに、うん、芸能界そっち行かないとだからね、うん、まあこれ独自のだからもうニュースみたいになっちゃうんだけど、選挙なんかでもさ、うん、日本を変えよう、東京変えようっていうよりも、ね、キープって怖だから言う人もいてもいいと思うんだ。確かにね、日本キープ、うん、ラジオの夜嫌いの夜行性、はい、いろいろあったかと思いますので、うん、控えめに質問いたします、うんうん、そうね、岡本夏樹さんとの喧嘩の後セックスはしましたか、うん
それは仲直りのセックスしたかなって。そうです、よく事情が分かってないと思うんだよこいつも、はい、それだね、したね。大丈夫、大丈夫だ、本当。しました、生でしました。生でしたの。はい、向こうがそれを望んだんで。はい、いや録音じゃないですよ、はい、あんなに激しい夜はなかった。気づいたらもう朝日がね。大丈夫なの。いや大丈夫とかじゃない、もうだって聞かれたら答えるしかない。まあそうだな、はい、まあ、セックスという名のでしょ。いやいや、もう生でしました。絶対にお前じゃ満足させられない。そこじゃお前見て、そこじゃない、そこどうだって。めちゃめちゃ方形なんだよ。方形とかどうだって。めちゃめちゃ方形だよ。おかしいな、ちっちゃい、真っ白な、これ、これ炎上、あ、これ申し訳、これ炎上しちゃうの、これ不別だろ、これ不別だろ、火星放棄、お前不別したろ。おかおさん満足させられるようなもの持ってないだろって言うんだよ。不別なの、ズル向け不別しますよ。ねえ、そうやって火星放棄ではあるんですね。え、火星放棄ではあるんです。ある、火星だろ、新星放棄だもん。え、そう、めちゃめちゃ被ってるじゃないか。めちゃめちゃ石鹸で剥いてやったよな、出川さんとかで。その時は感謝してます。その説は。また感謝してます。感謝してます。内村プロデュースって温泉で、はいはい、みんなで遊んでてさ、深川のおちんちんさ、石鹸ついた手で触ってたらさ、こうちょっと硬くなって。止めんのね、大変でした。いろんなことイメージしました。いや、そんなやつでセックス、お前生でセックスなんてできないから、無理だからお前みたいな。ちょっとな。まあ聞かれた以上はね。やばいですね、言っちゃったなじゃね、誰も信じないから、いい加減にしてほしい。逆にこれは、うんうん、大丈夫、ラッパーザキバチョフ、うん、一番抱きたい芸能人って誰ですか。どうなんですか。いや抱きたい願望がもうないね、そういう意味では。あ、抱きたい願望、抱きたい願望ないの全然、ね、まあ、芸能人はね、お前緊張するだろうから、うん、無理だろうけど、うん、今だから一番抱いてんの DMM.com だからね。いや、うん、それも真剣に抱けるように、うん、あの期限付きのやつでやって。それシコットマンな。え、シコットマンだろ。シコットマン、シコットマンフェスがね、11月、大事なのだが、11月フェスはないだろ。いよいよアナルテラスがシコットマンフェスって、ね、やっぱ期限がないとダメだからね、締め切り力必要。シコットマンさん、これ人も来てます。シコットマン来てます。ラジオネーム三中、うん、インテリっぽいオナニーの仕方教えてください。あ、インテリと思われてるから、うん、シコットマン、うん、あ、何だから方法が分かんないってこと。シコットマンはどうしてんのっていうことよ。だから基本はあれですよ、やっぱ手は使わないですよ。おおおお、うん、めちゃめちゃ手使ってたろお前。いつも威嚇されてんじゃがってよ。満員電車の摩擦で。やめなさい。これダメだな。気づいてくれた。捕まりそうだもんお前。これ本当ダメだな。なんかやっぱ俺あのパーケンの匂いしてるもんお前に。やめなさいよ。やめなさいよ。あのブロック塀のさ、住宅地のブロック塀のさ、だからちょっといくたまにこう空洞あるじゃない。ああいうのとかいけるよね。ブロック塀のあの穴でやってんの？だいのもいけるよ。それはでも方形特有のもんだな。かもしんないね。向けてると無理だから。いや、そうですね。かもしんない。やっぱ川ありきの話かもしんない。いや、よかねえ。全然インテリっぽくないだろ。全然。あ、じゃインテリ履き違えてるからね。あ、そう。いや、だからそれこそさ、ほら、はい、天然の。おっぱいの大きいさ、あの人とかは好き。綾瀬はるかさんとか、ああいう方は好きですよ。でも脱退とかではないよね。やっぱじゃあちょっとグラマラスの方が好きってこと。いや、まあグラマラスとかじゃなくても全然いいんですよ、雰囲気ね。雰囲気、うん、いや、はっきり答えろよバカ。え、俺ね、こんなにね、こんなにね、俺模範解答がわからない。あの質問だよ、俺。どうしたらいい？これ、え、どっか書いてあるのこれ？ないですないです。ないですないです。でもああいうが天然っぽい感じ、ふんわりした感じ。なるほどなるほど。あ、ちょっときつい女の子だったらずーっと言われるもんな、お前みたいなだらしないクソみたいな人間はな。おい！さっきから黙って聞いてりゃ、俺がいつまでもヘラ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 笑ってると思うなよ。おい！お前もだよ。怒られるぞ。え？怒られるの？我々は。天下の元を抜かしちゃいましたよ。ええんじゃないの？自分で処理しろよ。ちょっとね、声のトーンがね、イメージと違った。声のトーンがイメージと違った。そういうこと。
さあということでね、もう1時間経過なんですよ。そうなんか何にも聞けないんだよね。のらりくらりさ、かわしますね。答えてる気はするけどね。のらりくらりかわしてさ、そう全部受け止めてる気はするけどね。初めてさ、最終的に自分で、ちょっとこっちの勝利してるのかな。新しいね。新しい。自分で結束してくださいね。吹いてないですよ。吹いてないです。来てるからね。ラジオの東北自動車道 FM 栃木。深川さん、はい、J-WAVE の悪口お願いします。え？ A から入るのやめちゃうかな。J-WAVE。おお、言ってくれ。あと20秒しかないから。あのね、あのね、六本木ヒルズ33階からね、綺麗な夜景を電波に乗せて、え？いや、おしゃれすんの本当に。さあ、一部の地域の方お分かり、聞ける方が引き続きお願いします。スペシャルゲストは。シコットマンこと、はい、深川亮さんでございます。はい、よろしくお願いします。はい、シコシコっていうことでね。はい、どうしてこうなったんでしょうね。ないね。いえ、もちろんですよ。はい、大好物ですよ僕は。はい。ラジオネームドスコイパンダ FM。 はい、深川さん、はい、ロケットマンとシコットマンの見分け方を教えてください。あ、ちょっと、あの、出てるか出てないかですよ。出てんすか。出てる、あれですよ、川から顔出してるかどうか。ああ、はい、そうか、はい、かぶってる状態がロケットマンですね。だから逆です、かぶってる時がシコットマンです。かぶってる時がシコットマンですね。ロケット発射なんで。なるほどなるほど、はい、顔出してる方が分かりやすいですね。はい、なかなか普段は会えないですよね。だからね、そうですね、フェスじゃ会えないですよね。フェス今年どうかな。ちょっと調整して、はい、調整、はい、自分次第じゃんね。あれ見てんの、オリンピックとか。オリンピックもまあ多少後追いにはなっちゃいますけどね。あ、うん、まあその録画で やってるやつね、だったりね、うん、生で見ることはないのね、暇なくせに。あんまりね、うん、まあその暇とかそういうことじゃなくね、うん、まあ後から見るぐらいがいいかな。うん、夜何時に寝てんの。まあでも朝早くなっちゃったね、だいぶ。起きるのが。起きるの聞いてね、何時に寝るんだっつって、ね。バカか、お前。何時に寝るって聞いてるの、起きるの早くなってねえじゃねえだろ。冷たくなったね。曲挟むと冷たくなったね。目を求める目を向けないでくださいよ。さっきまで和気あいあいってあったら、ね、さっきまで和気あいあいだったんですから。だいぶ怒ってましたよ。でも本当早くなっちゃった。本当10時とか、11時ぐらいに寝始める。ああ、そりゃ早いわ。で、朝5時、6時に起きて、うん、ウォーキングとかするから。やって、新聞配達やって。そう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 。大変だ。牛乳瓶とかね、やったりとか。わあ、もういいから、これ。怒った。カチンときたよ。すまん。カチンときたよ。ごめんごめん。カチン。歯ぎしりだけでなく、山川さん、腕を上げない芸人になりそう。山川さんの山表情、山川今なぜか笑ってたよ。雪解け、雪解け来た、やっと雪解け来た。何が好きか分かんないから。これか、なんでカッチンやんねんだよと思ってた。カッチン待ちだったんだ。雪解けだ。あー、よかった、ね。ラジオネーム、美は乱調にあり、うん、いや出川に皮を剥いてもらう。深川のチンコ反応する。深川の好きな AV のジャンル。素人ナンパ欲情する。深川はもはや犯罪者予備軍。JK に手出し逮捕される。信用失い解雇される。人望がなくほっとかれる。仕方なく家で作曲する。クソみてえな曲批判される。やけクソになって酒に溺れる。道で寝ていたら惹かれてしまう。よう。え、どうぞ。インフンでねえけど。え、いいね。よう、よう、え、とか言ってるけど、うん、俺のチンコ、誰のチンコ、俺の好きな
いや、お前やってるっつっただろ。何？フリースタイル一応取り入れてるよっつったじゃない。うん。全然できてないじゃん。いや、びっくりしちゃった。びっくりした。いや、そういうもんだから。ディスられたら、そうそう。なんかこう、ラジオ、リスナーに。ディスリスペクトだから。あ、こっちに入ってるから。こっちにやるの？そうよ。言われてんですよ。言われたんだから、それだけ。おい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 、お前の。次行こう。一緒じゃねえか。何回やってそれ。すごいやん。おい。美は乱調。美は乱調。君は玉乱調。俺は乱調マット。インディ夢中になりすぎだろ。インディ、インディ、おもろに夢中になりすぎ。俺のバナジウム。ジョイマンじゃねえんだから。お前のバナジウム。一回やめろ、ね、やんないのね、ラップは。ラップ？ラップは知らないの？いや、ラップは知ってるけど、このコーナーの、あのルールは、まだ。あの、フリースタイルダンジョンとか見たことないの？あのね、噂ね聞いてる。うん。噂ね聞いてる。見てないのね、じゃあ。でも、ちょっと、ラジオゲストで来てもらったこととかあるで。うん。だから、もっとこう、ラップでちゃんと返してくれないと。今、なってなかった？全然よ。ただそれ読んでるだけだから。読んだお前ジョイマンみたいなことやってるだけだから。言い踏むのに必死で。今ランチョン、俺はランチョンバット。バナジウム、バナジウム。いや、誰に言うの？こっちに言うの？そうだよ。それで。今ランチョンにあるの？もういいよ、そいつ。次行くから。もう一個すぐ返すのね。そうよ。なるんで。即興だから。オッケーオッケーオッケー。うん。はい、じゃあ行きますよ。はい。じゃあ行きます。ラジオネーム、ラッパーザキバチョフ。ザキバチョフ。見事に司会こなす5時に夢中。世間のみんなは布川に夢中。日本全国布川の主中。みんなに笑顔をお届け中。布川は今日も前進中。なんて言うと思ったか。汚い顔をテレビで晒すな。布川の顔はほとんど肛門だ。喋る肛門、語る肛門、DJ の肛門、司会の肛門。見ているだけで吐き気がする。布川の顔にモザイクをかけろ。よよよ、俺の肛門見たことあんのか。ザキバッチョ、俺の肛門。本当の肛門の美しさを見たことがあるのか。俺の肛門、誰の肛門、いつか訪問してみろと思う。俺のモザイク、君のブサイク、明日は対策練ってろよ。これ誰に謝罪したらいいの？これ誰に謝罪したらいいの？謝罪ないで、そんだけもう罵倒されてんだから。全然返せなかったんだから。俺ないんだ、そのディスリーが俺の体の中にないんだ。ああ、じゃあ別にディスらなくてみんな褒めりゃいい。リスペクトもあるからね。うん。あ、そっちいいのね。そっちでもいいよ。そっちちょうだい。なんだろ、肛門意外と美しいみたいな。リンダリンダみたいな。なんなんだよ。出ちゃったんだね。みんな出ずにか、肛門か。出ちゃったね。肛門さん出てきたんだね。出ない。ごめんなさい、ごめんなさい。いい、リスペクトでもいいから。ラップをしてほしいね。オッケーオッケーオッケー。はい。かけて。ラジオネーム、サンチョ。チンコあるあるを一つ教えてください。いや、だから、あるあるの走りだね。でもさ、なかなか難しいんだけどさ。頼むよ、一番いいやつ。うん。結局ね、触れるか触れないかぐらいが一番いいよね。この袋の方のね。そうだね。